皆様もご存知の通りでございますが、岸田総理を支える5人衆、若手の頭脳集団、そう言われている5人の中の1人が、この岩田候補なんです。農業対策についても岩田先生、いろんな予算を取ってきた。道路予算、また災害に対してもですね、いろんな予算を引っ張ってきたのは、岩田候補なんです。やっぱり与党の代議士がこの地域にいなければ、この地域のいろんな事業が進まない。総理ともこうやって直接つながるパイプが私にはあるんです。この直接のパイプを、皆さんのこの大事な思いを、この佐賀の大事な課題を、しっかりと総理一代目、全力でもって仕事をさせていただきます。